皆さんこんにちは、聴覚アドバイザーのピリリです。本日は混ぜるだけでできる切り干し大根のレシピを皆さんにシェアしたいと思います。ではまずですね、切り干し大根をボウルに入れてお水に浸しておきます。だいたい15分ぐらい、この細切りのものならね、15分ぐらいがおすすめ。太いもの、太くてしっかりしたものなら20分から30分ぐらいがおすすめです。じゃあ切り干し大根を戻してる間にキムチの味付けの方を作っていきましょう。玉ねぎ8分の1個とニラはね、こんくらい、1、2、3、4、5、6本、長さとかものによっちゃ5本ぐらい。ニンニク 15g、こんくらい。生姜 5g、 これで 5g やって、玉ねぎすりおろしていきます。ちょっとすりおろしきれなかった分はみじん切りにします。ニンニクと生姜入れます。キムチ用唐辛子入れます。これね、普通の唐辛子でいいよって言いたいんやけど、これだけはね、ちょっとね、こだわらせてください。普通のね、唐辛子でやるとね、ただただ辛いだけで奇妙な味になっちゃうんで、キムチ用唐辛子でお願いします。オリゴ糖入れます。これね、オリゴ糖じゃなくてね、蜂蜜でも大丈夫です。ただし、すっごい香り高い高級な蜂蜜じゃなくて、そんなに香りのない蜂蜜をおすすめします。最後にごま入れます。ごまね、これ今私黒ごまやけど、白ごまでも大丈夫です。大根の様子を見ていきましょう。これを絞ってあげるんやけど、あんまりぎゅうぎゅうに絞りすぎるとカサカサになっちゃうんで、唐辛子の粉って水を吸って膨らむことでより香りが良くなるんですね。はい、そしたら以前ね、切り干し大根サラダの時もお話ししたんですけど、切り干し大根ってね、大根丸々1本分の長さがあるんですね。なのでこれを半分に切っていきます。ちょっとこの前出刃包丁でもないのに魚さばいたから、きっと切れ味が。はい、そしたらここに切り干し大根入れていきます。ニラ入れます。混ぜればこんな感じです。完成で、もしご家庭にイワシエキスかもしくはナンプラーがある方は、小さじ1ぐらいちょこっと入れてあげると、よりなんかね、より風味が豊かになります。いただきます。鶏胸肉とピーマンの酒粕味噌炒め、いただきます。うん、そこまで酒粕してないです。ちょっと酒粕によってるかなぐらい。